6分でわかる本能寺の変。1、1582年5月29日、織田信長は上洛して本能寺に入りました。備中高松城攻めに苦戦している織田中国軍を救援するためです。6月1日、本能寺に多くの公家たちが訪れました。信長と公家たちは、毛利討伐の件や暦の件などを話したと言われています。また織田信忠も本能寺を訪れました。信忠は夜が更けるまで滞在し、明覚寺に戻りました。信長は数日京に滞在し、備中高松城へ向かう予定でした。